これはですね、早稲田大学というのは知ってますか？これは早稲田大学の問題です。入試問題です。けど、じゃあ5分、考えてみてください。すごいですね、みんなさっとなんか手がついてますね。
じゃあ、5分、経ったみたいですから、見てください。この問題は、大きく分けて、方針分かりますかね、方針が2つあります。今、皆さんの、回答を見ていましたら、これでやっている人が非常に多い。IN を計算してみるわけですね。つまり、fx タイムズ dx ですね。この積分はそのまま積分キャピタル dx、ね、マイナス f プライム x、微分ですね、微分。これを使う。で、fx がこちら。で、dx がこちら。ね、これで計算するというわけです。で、それでできるんだけども、非常に難しいと思う。計算が非常に複雑、コンプリケイティブですね。非常に難しいと思います。この計算は、目標は10分。10分でできれば、非常に計算力が抜群って分かるかな、優秀ということですね。この中で日本の大学へ留学を希望している人はいますか？日本で手を挙げてください。どうもありがとう。このクラスは理系ですね。で、理系ですと、日本の文部科学省ですか、文部科学省のテストがありますけども、この計算が IN ですね。IN の計算を10分以内にできれば、その留学生試験の、計算、という意味では心配ありません。だからぜひトライしてみてください。ここではこの話をしたいと思います。ミーンバリューセオレム、というのがあります。これを利用するというのをお話ししたい。ミーンバリュー、日本語で平均値と言います。平均値。セオレムは定義ですね。ミーンバリューセオレムというのを知ってる人いますか？初めてですか？じゃあ、ちょっと今日やる、意味もあると思います。じゃあ、ミーンバリューセオレムをまず書きます。さっきね、1組でお話ししたんですけども、ちょっと定義は英語で書きます。ミーンバリューセオレム書いてるのね。ミーンバリューまず、関数 fx はここで連続であるとします。連続ですね。連続とします。でこの時に
ので、FX、関数 FX は連続とします。でこの時に、この式を満たすような、C がここに存在するというものです。で、これは絵を描いてみますので、その絵で理解をしてみてください。決して難しい、定理ではありません。どういう定理かというんですけども、ではモデルピクチャーを描きますと、こうですね、FX、関数 FX は、ここで、コンティニューですね、連続わかりますか？連続しますね。で、この時に、はい、これを見てください。この今、グリーンで書きますけども、これは、この面積、そうですね。今、答えた面積を表します。これは大丈夫です。大丈夫ね。で、こちら側、これですけども、これは B-A、これは、これですね。B-A かけるね、タイムズ FC。これは、長方形ってわかりますか？長方形。長方形の面積に等しいっていうんだけども、こんな感じです。わかるかな？ここがね、それでここがだからこの絵だと C はここにある。わかりますか？ね、つまり畑わかりますか？畑にトラクターありますね。トラクターをうーっとがそういうトラクタースケールね、トラクターの定義です。こういうものがミンバリューセオレというものです。わかりますか？ね、で、これを使うと、これが非常にイージアね、解けます。で、どんなふうに解けるかというと、こんな具合に解けます。では、黒板を見てください。今、FX はこれ。ね、これ。で、A は、これはたまたま同じですね。で、B は、A プラス1オーバー N ね、となりますね。で、そうすると、IN は、
このミンバリソレモを使うことによって、こういうことが分かる。IN が、B-A、B-A、ね、FC、FC、C、サインスクエア、with C。こうだと分かりますね。そうすると NIN、N タイムズ IN。Therefore, NIN is equal to N times 1 over N。C sin square C minus A。こうなりますね。そしたら、今日のテーマの挟み撃ちの原理という挟み撃ちですね。挟み撃ちを使うと、こんなふうに挟み撃ちはね、挟み撃ち理想3シーケンスね、A、N、B、N ですね、こうなっていて、で、N goes to infinity。そう、A converge alpha。C N converge alpha。ね、そうすると、B、N cannot help going to alpha。ね、そうですね。B、N、B、N。L goes to infinity。こういうことね。そうすると、今、L goes to infinity。ね、N goes to infinity。これはどこに A。コンスタント。A。So, C cannot help going to infinity。
ますと、これですね、先ほども話しました部分積分ですね、fx タイムズ dx ね、インテグラルですね。そうすると、これはそのまま積分というわけですけれども、サインシータパワー L ですね、これをやるわけなんだけども、このパワー L をパワー N-1 タイムズ1、これに、分ける、ね、ということが、非常に、重要です。それで、fx はこちら、これ、gx をこれというふうに適用して、計算をしてみます。そうすると、こんな感じになりますね。これはこんな具合になるんですけども、ここちょっと聞いてみようかな。教えてください。ここは何ですか？マイナスクエスチョン。そうですね。ここはシヌス。ここはですね。で、このままこうなって、これはどうですか？ N マイナス1。N マイナス2。そう、N マイナス2を。コスそうですね。こういう具合になる。そうすると、ここ見てください。ここを計算すると、これはいくつでしょうか？これ0。0ね。0。そうすると、こっちはマイナス、ね、タイムズマイナス。プラス、ね、プラスになって、N マイナス1は、これはコンスタントだから、N マイナス1。で、サイン。コサインスクエア。ね、コサインスクエアは、これは、こうですね。こんな。そうすると、ここですけども、そうなるの分かりますか？ね、こうなりますね。そうすると、これはどっかで見た？これがどっかで見ました。これ何か？X円。これ X円。そうすると、N が N マイナス2に変わってますから、これはそう X、N マイナス2。そうですね。だから、こういう式が得られた。Therefore,
1、x n マイナス2、マイナス n マイナス1、x n。こうなりました。ね。そうすると、これと、これは同じ。だから、これを、F サイド。そうです。でも、n マイナス1オーバー n タイムズ n マイナス2となる。ね、そういうわけです。で、この今、こういう関係を得ました。こういうリレーションを得ましたけども、これは非常に便利です。このリレーションは非常に便利です。どういうふうに便利かというと、例えば、これを計算しなさいと言われたとします。ね、サインシータパワー10。これ非常に難しい。これは普通にやる。ね、難しい。だけれども、これを使うと、これは簡単に計算できる。これは x の何ですか？ 10。そうすると、x10 は9、8割9。ね、9分の1。ね、x。10マイナス10マイナス10マイナス8。ね。で、x8、x8 ね。ごめんなさい。19。で、8。ね。で、x8。8なんだ。8。x6 はX0 は1。X0 は聞いた1 d シータだから19、8、7、6、5、4、3、2、ね、こんな具合に計算できます。じゃあ、トライ。X。16。Try. X 16. これは16、15、14、13、12、11、15、9、7、6、5、4、
こういうふうに。じゃあもう一つ。今度は X7。じゃあ X7 のグラフしてください。X7 の表。ね、こうなりますから、x1 はいくつですか ?1 です。x1 は1。だから、7、6、5、4、3、2、1。こうなります。ね、ディフェレンス、ね、違いはどこにある？これはイーブンナンバーですね。イーブンナンバー。イーブンナンバーの時は最後は対応が2です。ね。で、これはオードナンバーですね。オードナンバーの時は最後は1。ね。だから X の11だったら11、10、9、8、7、6、5、4、3、2、こうなる。ね。だからまとめておきますと、これはここがコサインでも同じ結果です。同じ結果になります。で、これは非常に便利で、皆さんは理系ですから、こういうのは勉強したことありますか？こういうカーブ、これは知ってますか？アステロイド。あるいはこれはこのカーブは知ってますか？サイクロイド。で、こういったアステロイドとかサイクロイドとか、他にいろいろカージオイド、レムツケっていろいろ、曲線があるけども、そういう有名な曲線の
この面積とか、この長さ、レングスですね、それを計算するときに、非常にこれは便利です。これは非常に便利です。非常にこれは勉強してみる価値があると思います。何分まででしたっけ？持ってる。じゃあ、すみません。じゃあ、これで。